江山岬の沿岸で座礁したのは愛媛県の会社が所有するタンカー三和丸です。三和丸は昨日およそ3800キロリットルの軽油と灯油を積み苫小牧港から秋田県の港に向かう途中でした。今朝からサルベージ船が船体を引き出す作業を行ったものの午後1時ごろ中止されました。明日は満潮時刻に近い午前9時ごろから作業を再開するということです。11人の乗組員に怪我はありません。また今のところ油漏れはなく船体は安定しているということです。函館海保が座礁の原因を調べています。